ジョン・リル・バーン、ジョージ・グローバーによる版画ジョン・リル・バーンは、心境と革命期のイングランドの軍人、政治家、作家。平等派を率いて急進的な社会改革運動を、主導、パンフレットで大衆を扇動したが、運動は軍に鎮圧され、自身も捕らえられ失意のうちに病死した。イングランド北部ダラムで、リチャード・リル・バーンの子として生まれる。 父はジェントリでエリザベス一世の宮廷に仕えたことがあった。また、軍人のロバート・リル・ワーンは兄である。1630年頃からロンドンで仕立て屋の徒弟として働き、カルバン主義の洗礼を受け、各職人の徒弟だったウィリアム・キフィンと親しくなる。ところが、オランダからウィリアム・プリン・ラ・ピューリタンの文章を密輸入、出版したことが発覚。 1638年4月に、正室長で裁かれ、鞭打ちの刑にされ、盗目されたが、迫害に屈せず監督制を断崖、1640年に、長期議会召集時に釈放された。演説で、リルバーンの釈放を要求、実現させたのは、オリバー・クロムウェルだったが、皮肉にも二人は後に、政治思想で激しく対立し合うことになる。 1642年の第一次イングランド内戦で議会派の軍に参加、ブルック男爵ロバート・グレビルの軍に入り10月23日のエッジヒルの戦い、11月12日のブレントフォードの戦いなどに従軍した。ブレントフォードで王党派の捕虜となるも、翌1643年5月に釈放、ロンドンへ戻ると、クロムウェルの頼みで、 東部連合へ移り陸軍少佐にまで昇進した。だが1644年7月27日にチックヒル城を占領したが命令違反を理由に東部連合司令官マンチェスター博、エドワード・モンタギューから公式刑を宣告された。この時もクロムウェルの介入で取り消されたが翌1645年に長老派から強制された厳粛な同盟と契約に 署名することを拒否して、所属していたニューモデル軍から離れ、ロンドンの民衆と共に政治活動を行う道を選んだ。以後は貿易利益を独占している冒険商人組合の批判や、長老派的な議会やプリンに対する批判を展開、ロンドン仮想市民、職人、徒弟の信頼を獲得し彼らの英雄に祭り上げられた。1646年6月に、 貴族院避難で再度投獄されたが、最初の時と同じく抵抗運動を続け、パンフレットを出して、外の民衆に呼びかけ、自然権に基づく人民主権論、普通選挙などを主張して平等派の政治思想を表明し理論的指導者の一人になった。ウィリアム・ウォルウィン、リチャード・オーバートンといった同志と共に、内外で抗議活動を行い、大衆が ディルバーンの釈放要求を求めるデモや請願が繰り返されるほどになり、平等派は大衆と結びつき政治改革を要求する政治勢力になった。1648年に独立派県政を目論む議会の意向で再度釈放されたが、逆にクロムウェルら独立派を支持、第二次イングランド内戦は平等派と独立派の統一が一員でイングランド側の勝利となった。 だが1649年に平等派が作成した政治改革案人民協定が独立派の手で修正され自分たちの主張が実質的に破棄されたことに起こり1月から2月にかけて修正前の人民協定やクロムウェルら独立派とイングランド共和国を非難するパンフレットを発表3月に政府によりウォルウィン・オーバートンらと共に逮捕されロンドン島へ投獄された 逮捕に抗議した大衆が抗議文を議会へ提出。国中のリルバーンも、ウォルーインラと共に5月に人民協定改定版を発表。同調した軍の一部が反乱を起こしたが、即座にクロムウェルラ軍幹部に鎮圧され、平等派の政治運動は継げた。それでも平等派とリルバーンの人気は保たれ、10月の後半で無罪判決が出されて、釈放。 12月のロンドン資産次会員選挙に当選したが政府により無効とされ政治から指示ぞき石鹸製造業に転職した転職してからも政府批判を続け消費税調税請負人を批判するパンフレットを発表して彼らを攻撃1650年にクロムウェルと和解したが同年末に弁護士に転身してからは法廷で政府議会批判を再開した 1651年にリンカンカシャーの農民の囲い込み反対運動を支援、再び政府の弾圧にさらされたため1652年2月にオランダへ亡命した。1653年7月に非合法で帰国したため逮捕、1654年から1655年にジャージー島で監禁された。晩年はドーバー城など各地の城を転々として、 囚人生活を送り、1657年に仮釈放され外出を許された期間で病死した。死の前年の1656年にクエーカーに回収したと言われ、著書、ドーバー城の囚人ジョン・リルバーンの再生で、回収と世俗に対する挫折感を表明している。遺体は、ロンドンの境界墓地に埋葬された。ABCDE 松村、p 浜林、P77、P169、P170。田村、P31、P32。渋谷、P56、P59。今井、P42、P43。清水、P42、P43。大西、P173。渋谷、P70、P75。清水、P80。浜林、P170、P174。 p258、渋谷、p75p106、今井、p96、大西、p208。浜林、p183、p188p190、p195p198、渋谷、p106p129、今井、p146p150、清水、p159p160。浜林、 P204, P231, P279, 田村 P217, P256, 渋谷 P129, P145, 清水 P159, P160, P175, P176, 大西 P212, P215. ありがとうございます。